韓国のユン・スズエツ大統領は国会の弾劾動議を支持する憲法裁判所の判決を受けて職務を解かれた。弾劾は昨年の政治危機への対応としてユン氏が戒厳令を敷いたことに端を発しており、裁判所はこれを大統領の職務違反であり民主主義に対する重大な挑戦とみなした。裁判所はまたユン氏の戒厳令の正当性には法的根拠がないとして却下した。22분입니다. 주문 피청구의 대통령 윤석열을 この判決は当局が60日以内に新しい大統領選挙を準備する中、イン氏の支持者から怒りを、反インデモ参加者から祝福を招いた。ハン・ダイコー大統領はユン大統領の解任後も選挙プロセスを円滑に進めることを約束した。彼は移行期間中の安定性と継続性を強調した。헌정사상 두 번째로 현직 국가 원수의 탄핵이라는 불행한 상황이 발생한 것을 무겁게 생각합니다. 주권자인 국민 여러분의 뜻을 받들어 헌법과 법률에 따라 다음 정부가 차질 없이 출범할 수 있도록 자기 대통령 선거 관리에 イン氏はまた反乱罪を含む自身の行動について刑事裁判に直面している。イン氏が野党による議会の多数派の乱用だと主張して戒厳令を宣言したことで政治的混乱が始まったが、数時間以内に解除された。判決にもかかわらず国内の市場は変わらず、韓国人は今来たる選挙と潜在的な選挙の行方を左右することになる。政治の変化、局レポート NEWSX ワールド。